英語の長文読解するのしんどう単語は覚えてるんだけど文章で読むってなると難しいんだよね1年の時全日制に編入したばっかりの頃はもっとひどかったな必死で勉強してなんとかついていけるようになったけど それでは続きは次の授業で説明しますみんな予習復習をしておいてねはーいはぁ、あ、授業しんどかったわかる私英語苦手だから眠くなっちゃったちゃんと勉強しなきゃ次の小テスト厳しいんじゃない そうなんだよねでも全然頭に入ってこなくて見てよこの真っ白なノートあはははって落書きばっかりじゃんここに書いてるのってシブニャーゴ,、うん、ゴ好きなんだよねイラストつけて解説させたらはかどるかなって思ったんだけどなああそういうこと。 の授業だったらこんな感じ旅行先でスケートする話だったから氷の上を滑ってるふうにして。 適当に書いただけだけど。いやすごいし、ねえねえもっと書いてよ。こっちのページ空いてるから。いや勉強しなさいよ。みんなちょっと見て見て。これエナが書いたんだけど。え本当？エナってこんなイラスト上手かったんだ。もうん。みんな大げさすぎ。 これで授業は終わりか今日は予定ないしショッピングでもねえねえエナちょっとお願いできるえななにわたしなんだけどさ今月は特別号だからちょっと大きめのイラストがいるんだ。で、こないだの絵を見たらどうしてもエナに描いてほしくなってダメ そういうことならしょうがないかありがとうすっごく助かるああのえっ東雲さんうちの委員会のポスターも書いてくれないかなどうしても今回はみんなの目を引きたくて東雲さんの絵ならみんなも喜ぶしいつまででも待つから何それ 全くいいよじゃあどんなポスターにしたいのか教えてくれるうんあのねさあこれで全部。 より時間かかっっちゃったなこんな大きい絵描くなんて久しぶりだしまさか絵の具まで引っ張り出すことになるなんて思わなかったけどまあでもこないだの絵を見たらどうしてもエナに描いてほしくなってダメノメさんの絵ならみんなも喜ぶしいつまででも待つから。 あんふうに言われてるんだから期待には応えなきゃね25時か寝るにはちょっと早いかもなでも頼まれてた絵は全部描いちゃったしあそれなら。 久しぶりにちゃんと絵を描きたいなんてバカみたいちょっと周りに褒められてるからってえっ歌なんだろう今確かに聞こえたような気がしたんだけどなよくわかんないけど。 なんか少しだけ、懐かしい感じがしたな。少しだけ、少しだけ、過去。 良かったですね、しののめさんはい、ありがとうございます何にコンクールで受賞すごいじゃん、エナもう、もうびっくりしたじゃないこれならずっと言ってる美大合格も楽勝ですなそれはまた別の話そんなに簡単じゃないから そうエナって本当に絵ばっかり描いてるじゃん。夜になると連絡ぱったり来なくなっちゃうし、それって家でもずっと一人で描いてるの？うん？おお、そうだけど。やっぱりエナってすごいなー。ずっと絵描いてるのもそうだけど、その間一人でいるんでしょ。私だったら絶対寂しくなっちゃうし。 誰かと話したくなっちゃうもん、うん、あんまり考えたことなかったけどもう慣れちゃったのかもえー、それってエナも本当は寂しいってこといつでも連絡してよねすぐに飛んでくからはいはいありがとねってやばもうこんな時間 人か確かに何日も何日も絵を描いてると絵を描く以外は空っぽみたいになることはあるなでも絵を描くってそういうものだし仕方ないよね Oh.